金谷拓実は、横浜カントリークラブに吹き荒れる強風の中でも、その冷静さを失わなかった。台風22号の影響で多くの選手がショットコントロールに苦しむ中、彼は確かな技術と集中力でスコアをまとめ上げた。初日のスコアは5バーディー、2ボギーの3アンダー。この結果、首位とわずか1打差の4位発進という好スタートを切った。良いプレーができたと思いますと、ホールアウト後に金谷は柔らかな笑みを見せた。その表情には、充実感と自信がにじんでいた。1番ホールでのバーディーが彼の流れを作った。強い風が吹きつけるティーグラウンドで、フェアウェイの右サイドを狙ったティーショット。計算されたライン取りは完璧だった。セカンドショットもピン手前3メートルに寄せ、冷静にバーディーパットを沈める。最初のバーディーで気持ちが落ち着きましたと振り返る。前半はその後、難しい風向きに対応しながらも大きなミスを避け、1アンダーで折り返した。後半の10番ホール、再び見せたのは精密なショットコントロールだった。グリーン手前のバンカーを避ける完璧なアプローチ。そして3メートルのバーディーパットを沈め、ギャラリーから大きな拍手が起こった。風の中、コントロールしながらティーショットを打てた。結構いいパットも入ったと語る。彼の言葉には、何条件下でも楽しむ余裕すら感じられた。17番ホールでは、ティー奥からの微妙なスライスラインを見事に読み切った。このパットを沈め、3アンダーに伸ばす。フィニッシュ後、スコアカードを提出する金谷の背中には、充実の初日を終えた者だけが持つ落ち着きが漂っていた。昨季の日本ツアー賞金王としての自信、そして今季、アメリカツアーでの経験が彼のプレーにさらなる厚みを加えている。今年の春彼は新たな挑戦として本格的に米ツアー参戦を決意した。それは簡単な道ではなかった。環境、コースの特徴、芝の種類、そして時差や食生活。すべてが日本とは異なる世界だった。だが、金谷はその変化を前向きに受け入れた。好きでやっていることなので、苦しさよりも楽しさが大きいと言い切る。この言葉に彼のゴルフに対する純粋な情熱が詰まっている。ここ2ヶ月、金谷はアメリカと日本を行き来する多忙なスケジュールをこなしてきた。9月には日本ツアーの ANA オープンで優勝し、その勢いのまま米カレントクラシックに臨んだ。7日に帰国し、わずか数日でこの大会の初日を迎える。疲労があっても、その目は澄んでいた。日本でのプレーはやはり特別。応援してくれる人の声が力になります。彼は穏やかにそう語る。米ツアーのポイントランキングでは現在135位。来季のシード権が与えられるのは100位以内。残り少ない試合の中で一打の重みを痛感している。小さなことを積み重ねていくしかないと冷静に分析する。その姿勢はまさにプロフェッショナルだ。この日のプレー中、風に翻弄される場面もあった。だが、ミスをしても決して動揺を見せない。14番ホールでのボギー後も、すぐに体勢を立て直した。キャディーとのやりとりも落ち着いており、まるで嵐の中の静けさのようだった。観客の中には彼の冷静な表情に、まるでベテランのようとつぶやくファンもいた。金谷のプレーには、若さよりも成熟がある。だがその内側には、勝利への燃えるような情熱がある。まだ初日が終わっただけです。明日もいいプレーができるよう準備したい。そう語る彼の声には、決意と冷静さが共存していた。この大会での目標は、単なる上位進出ではない。世界に再び自分の名前を刻むこと。米カレントクラシックは彼にとって日本ツアーの舞台でありながら、同時に世界への再挑戦でもある。風の中で見せた安定感、正確なアイアンショットと柔らかなタッチのパッティング、どれもが彼の今の充実ぶりを物語っていた。去年の自分よりも強くなっていると思います、と金谷は言った。その言葉に嘘はない。技術も精神も世界の舞台を経験するたびに磨かれている。今季のアメリカでは幾度も予選落ちを経験した。だが彼はその度に何かを学び、次に生かしてきた。悔しさをエネルギーに変える。
その繰り返しが今日の結果を生んだ。大会2日目以降、天候はさらに荒れる可能性がある。だが金谷はその逆境をむしろ歓迎するだろう。難しいコンディションこそ自分を試すチャンス。彼はそう言って風を味方につけるタイプのプレイヤーだ。横浜カントリークラブのグリーンは傾斜が強く、スピードも速い。だが彼のパッティングストロークはリズムを崩さない。観客の視線が集まる中彼はただ静かに呼吸を整える。その集中力こそ彼がトップ選手である証だ。ラウンドを終えた後、クラブハウス前でファンの子供たちがサインを求めた。金谷は疲れを見せず、一人一人に笑顔で応じた。その姿に彼は人としてもチャンピオンだと語る声も聞かれた。夜になっても彼の表情には次の日への闘志が宿っていた。まだ何も終わっていない。ここからです。強風の中での3アンダー。それは単なる数字ではなく、金谷拓実という選手の今を象徴する結果だった。横浜の空に吹く風は彼の挑戦を後押ししているようだった。そして、その風を背に、金谷は再びティーグラウンドに立つだろう。明日もまた、彼の一打一打が日本中のゴルフファンの心を熱くする。金谷拓実の物語はまだ始まったばかりだ。